はい、録音しろよ、今。塩だ。年や。俺録音とか知らん。しろよ。そうなん。眠いかも。肌ピーもなりよりやね。ってなりより。ツッコミいいな。鳥が鳴きよる。あいつは体を楽器にすることを身につけたようやな。あ、だ。もう、やっぱ、YouTube。やすくん、もうやめた。えもうやめた。何を録音。もうずっとしろよ。まだしやん。そういえば夢さん意外と起きとったことあったよね。んそういえば夢さん意外と起きとったことあったよね。かな、4時ぐらいだったな。どうしたん急に。なんか思い出した。モンスター大好きなんで。嘘。一番好きって言った。特に上が。井上が、な、井上ってあっちやろ。ナルシストが好きなんだよ。でもあれは嫌でな。あれは嫌やろ。なんかそれを女子に言ったら、女子に言ったら惹かれたって言ったらめっちゃ惹かれたって言った。そりゃドン引きやろ。俺でもドン引きや。でも結構なんか、好きな芸人の感じがな、俺と結構似とって思ってや。別にお前と似とっても嬉しくねいやー、同じ考えあったら嬉しいや。え。P すごいな。うん。笛のかなり高いやつや。なあ。素敵な音色ですね。もうすぐ出てきた。テレビで。
今うん、嘘よ。ほんと。髪汚すぎる。何分撮ってるの今。くそ。髪型変えたい。壁型髪型。新潟変えたいん？うん。なんで？キークワンコの髪。なんで？チュルチュルや。チュル、硬いし。それは俺やろ。チュルチュルは。めっちゃ固まってなんか。チリチリやで、チリチリ。前髪チリチリ。うん。俺も買いたいな、画面拭くやつ欲しいわ。もう買わないで。テンパ大嫌い。俺も嫌だ、俺も嫌だ。もう俺、熊ロとはわかるけん。髪スニとんてや、ちょっとだけ俺と。ちょっとじゃない、ここにとるかもしれない。俺もすごいよ。嘘、ジンそんながいいの？最近増してる。アイロンしてるだけ。出た、出た、出た、熊ロ。俺、アマゾンで入れ物買おうかな。ポケモン何がポケモンスターですってや。ポケットモンスターです。どうしようけんな。なるほどな、熊野。何だっけ？アンドロイド系でいいな。iPhone か。ポケモンの話は絶対入ってる。あ、あれやるとか言う。iPhone じゃねえな、これ。マジあ、なんか嫌やな、これで買うの。拭くやつ。拭く。炭酸抜けませんってやつ欲しいんよ。あ、マジで。何欲しい？炭酸抜けません。780円。Amazon 発送やけんみたいな。写真撮っとる。誰と？あの、今の気分が。みんなでブラッとか書いてるけど、なわけないやん。って言いたいんよ。